日は先月に引き続きまたまた埼玉ヒートベアーズ潜入でーす。今回はより選手の近くに行ってインタビューは間近で練習を見ていきたいと思います。それでは行ってきます。どうなんだよ、痛くない、揉み返しない。あるってことは自分の体よく、そうです。俺はでも全然揉み返しないから。結構何回もやられてます。やってるやってる。今日も痛くないですか。いや痛くない。いや、すごい。結構痛気持ちいい。やってる時は痛気持ちかったんですけど、朝起きたら。あ、カッピングやった。カッピングやってないです。カッピングまた気持ちいい。そうっすね。そこからの背中すごい赤くなる。なりますよ。あれ今度行ったらやってみる。わかりました。カッピング、俺おすすめカッピング。わかりました。気持ちいいよ。そうっすね。ありがとうございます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 。お、これいつも見てるの。いつも持ってくれてるの。ありがとう。はい、どうも、シュー TV でーす。お願いします。というわけで、本日もですね、埼玉武蔵ヒートベアーズさんの取材に来ております。前回は県営大宮の方で取材をさせてもらって、相手が NPB の3軍だったんですけど、今回はお相手、栃木ゴールデンブレイブスさんということで、僕の師匠である向こうさんがよく取材をされているチームさんということで、はい、今回見ていきたいと思います。今回こそは、インタビューしていただいて、まあ、どういった選手なのかっていうところも、見させていただいて、まあ、前回は風景とか、まあ、雨でグラウンドがあんま使えなかったので、バッティング練習ってよりからロンティーとかしてたんで、今回は見た感じグラウンド完璧なので、すごいバッティング練習見れると思うので見ていきます。内野の守備とかも前回見れなかったんで、こちらも見ていきたいと思います。それではもうすごい、今日はですね、まだねボール使ってないんで持たず、この間のはね球が飛んできても取れるようにっていうので持ってただけなんですけどね。本当のこといいや。行きましょう。おはようございます。おはようございます。おはようございます。お待ちしていました。早起きで今日上がります。今日が京太さんの、京太さんだけのやつ。あ、そうですね。明日も上がるよ。どういうこと。京太さんのノックとか僕はこう急に入っちゃうみたいな。この前プレゼント企画みたいなやってませんでした。やりました、やりました、やりました。面白かなと思ってやった。いやいや、いや多分え、マジっすか。いらないでしょ。やらなかったっすね。いや、やってるから応募しようかなと思ったけど。いや、大丈夫です。今日持ってきましたから。何ですか、何。いろいろ、あ、バッテたくさん持ってきました。あ、本当ですか。バッテは必要っすよね、バッテ練習とか必要っすよね。ちゃんと挨拶しとけよ、みんな。ありがとうございます。高口です。お願いします。おはようございます。お願いします。お願いします。全然行きます。全然行きます。ノースリーブとかもあるらしい。あるとある。チームショット。3枚買ったのマイクリアル。もうそれやんないと出ないっすよ。そうっすね。なかなかある。金ないから。やっぱそうですよね、やっぱ。実際。いや、ほんと。京都さんだけ全然なんか見事。僕だってチーム指揮ですよ。そうなの。いやいや、今まで残ってるのが家にあったから、それで足りると思って、私たちまだ1本もあるじゃないかもしれない。あの、その、あるよ。そっかじゃない。プロ時代はあんま折ったことないです。いやいや、プロの方がやっぱ折れますね。折ったあれって どうなるんですか、最終的に。折れたバッターはその、そうですね。箸になるとかいいじゃないですか。あ、そうそうそう、なんか回収したりもしますけど、まあ、あれ結局箸作るのもお金かかるんですよ。うん、そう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 。でなんか一回靴べらとか作ってもらいましたけど。おお。僕の知り合いがあのグラブ叩き。あ、はい。先端は残して、はいはいはい、持つところでもやってる人いるかな。あ、向こうさんに話した。あ、そうなんですか。グラブ叩きいいかもな。葉っ
メージで。やっぱゴールの内側をどういうふうに打つようなっていうか、なんだろう。もともとあんまり引っ張れないんですよ。引っ張ろうとすると、やっぱこう開いてくると出てきちゃうんで、それをしないように肩を押さえてくるっていう。だから、そうそうそう。イメージです。イメージ。いや、なんかいろんな、なんか野球ギアあるじゃないですか。ラオをやってるやつとか。ヘッドが重いやつ。ああいうのってどうなんですか？使ったことあります。なんか持ってるやついました。いますよね。持ってるやついたよね。ヘッドランバットね。ね。僕今めっちゃ使ってて。あ、そうなんですか。ゲットラインもらったんですよ。一つもらって。めっちゃ調子いいんですよ。あ、そうなんですか。めっちゃ調子いいんですよ。それ使ったら調子よくなる。調子よくなる。すごいです。あの、ケイダでマジで飛ぶんで。ケイダの方がやっぱミート力高いじゃないですか。公式練習したいですけど。公式の方がやっぱり野球楽しい。僕はやっぱやってて。ですよ。なしの方が難しいです。結構やっぱ軟式の方が難しいな。ドンプラ上がりの人が苦労してたんですよ。バウンドの跳ね方とかもやっぱ慣れてないし、はいはい、フライのどれぐらい飛んでくるとかも公式だったらうわーって伸びてくるのが伸びてこなかったりとかっていうのが難しい。やっぱり慣れてない。ありがとうございます。いやいや忙しいです。すいません。全然大丈夫。ありがとうございます。またやりましょう。またお願いします。ありがとうございました。必ずしもその道具がいいっていう合う人合わない人とか、まああれに対して合う合わないやっぱあると思うんで、ここ見極めて、僕は今のところ合ってるかなっていう感じはします。続けていきます。じゃあちょっと今バッティング練習始めたんで行きましょう。はい、清田選手インタビューありがとうございました。そして次回はベアーズ試合前練習に急接近です。野球人必見のバッティング練習編、目から鱗です。チャンネル登録、コメント、グッドボタンよろしくお願いいたします。チャンネル登録、コメント、グッドボタンよろしくお願いします。それでは、アッシャオーイエーイ。オッケーオッケーオッケー、そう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 。視聴兵 TV 2022年 T シャツ販売1万人突破、皆さん本当にありがとうございます。これ着て野球やろうぜー。